もうこれ以上私たちの美しい国土を放射能に汚染させては絶対にいけません。あの時本当にテレビとかメディアが安全で大丈夫みたいな情報ばっかり流すのにまず驚いて、僕もまあ、映画作ってる立場で、まあ、映画っていうのは長年こういうテーマを、まあ、古今東西の人たちが使ってきたわけですけど、まあ、こういう危機の時に特に誰も逃げないっていう設定は多分まだかつて誰も思いつかなかったぐらいシュールな話で、そうですね、映画にもなかったぞこの展開はっていう感じすごい驚いたんですよね。後藤さんを初めて見たのはネットのジオストリーム の会見だったんですけど、事故直後にそのこんな会見があるっていうので、まあ、その内容を聞いてものすごいショックを、ね、受けまして、まあ、メルトダウンの可能性があると思います。後藤さんご自身はもともとは東芝で核の兵器の研究されてて、はい、っていうことなんですけど、どこら辺あたりからこれはまずいんじゃないかというか、はい、そういうポイントになったし、この事故の前ですね、はい、私はですね1989年から東芝で原子力の仕事を始めたんですね。当時津波はあんまりこう私としてはイメージしてなかった。直接はですね、津波ことをイメージしてどうこうってことはあんまり私自身は考えてなかったんですが、地震は相当気にしてましたね。女川でですね、実は設計上考えた地震よりちょっとほんのちょっと上回ったのがあるんですよ。なんでこう揺れがありますよね。こうずっと揺れてった時にほんのちょっとちょこんと超えちゃったっていう感じなんです。で、技術的にはそれ超えたからすぐ壊れるっていうことは多分ないと思います私は。ですけど原子力においてですね、絶対これ以上地震、大きな地震来ないと言って設計してたものなんですね。超えたっていう事実はめちゃくちゃ重たい。この時に私はもうダメだと、原子力はこれで徹底的にこれ再構築しないとダメになるっていうふうに私は思ってましてね、阪神ね、地震ありましてね、その後で柏崎が、あの時には地震の規模が揺れが3倍以上 3.5 倍くらいあったんですかね。設計の条件の何倍なんていうオーダーのものが来るっていうのはですね、技術屋としてはね全然重複できないんですよ。当たり前ですけど飛行機が飛んでますよね、飛行機、まあ、ちょっとタイプ違いますけどね、飛行機でもう力がどこかこうって設計するときに設計の条件にですね2倍壊れたらその場で壊れますよ、一発で吹っ飛びます。船だって2倍3倍っていうのは、ね、それはとても保証しかねる。どんなものでもそうです。2倍3倍を保証するってことない。結果として壊れないことがあることはある。そうなんだ、まあ、ですけどかなりやばいわけですよ。その柏崎で火災が起こったり、一部がちょっと行ったけど主要なところは壊れなかったから大丈夫だったって宣言してる。それは計算だけでね、後でついすみますよって OK してるんですね。制御法っていうんですけど、プラント止めるときに原子炉の下からこう修正値を吸収する棒を入れるんですね。その制御法がトラブルが起こった事例がいっぱいあるわけです今まで。それもしかも隠してたんですよ。2000年超えてからですかね、その話が出てきて軒並みあるわけですよね。そうするとこれだけのちょっと歪むとうまく入らなかったんですか。毎日ですね、入らないことがあるとも大変なことになるんですね。で、専用法っていうのはもうかなり絶対的な要求なんですよね、当然なんですよ。その事実が隠されていて、しかもいっぱい大量にあったってことはもう原子炉を運転する資格ないです、全く。原子炉の場合ですね、一応ですね何かが壊れるとそれをこうサポートするために他のシステム動くようになってるんです、多重防護とか多層防護っていうんですけどね、一つのことを例えばブレーキが1個効かなかったら次のブレーキがある、違ったのもあるから3つ4つを重ねてるわけですよ。全滅することはないよね、そういう感覚ですよ。それはね、それほどおかしなことではないんです、それ自身は。ですけど私が気にしてるのは原子力ってのはもう被害の規模が桁違いですからね、言った時にそれを考えるとかなり絶対的条件を課せられるわけですよね。技術者としてはこれが壊れてこれもこれもこれ行くとこないかとか、同時にね一度に行くこととか、あるいは別々だけどたまたま運が悪くても行くことがないかとか、非常にそのことを気にするわけですよ。それをこう考えていくと津波というのはその代表なんですよ。多重にいっぱいあったものが一つのことでやられちゃう。地震も同じですよね、一つの地震であちこちこう損傷する。そうすると1個だったら対策取ったんだけど2個3個テロみたいなもんですよ、一緒にテロを受けたらとてもたまらない。
ですよね。大丈夫だと言っている人たちの話とか聞いてると、あの、まあ、今回津波で失敗したんだから津波さえ防衛できたら OK だみたいな、はい、ちょっと話すり替わってますよね。そういう方はあの安全ってことを何も考えていらっしゃらない方ですね。今回弁当って言いましたね、白熱弁当、白熱弁当しようとして圧力が上がっちゃったから逃がそうとしたっていうけど、あれ自身が開かなかった。今プラント本体がダメになって突破されちゃって、ね、そこで突破されて、あの、まあ、しょうがないから外で対策するときにその弁当っていうのをやるわけだから、それ後から付け足してるんですよ。一応付けたるっていう感覚、明らかに舐めてるしょうがない、そのことを真面目に考えてないから、真面目に考えたらそんな設計ないんです。それで斑目委員長が言うように、そんなこと考えたら設計できませんって言うわけです。そんなとこまで考えたら無限に行くからです。それはそれに対する対策を取ったら、じゃあそれも壊れたらって言って無限に行くんですよ、多重防護で。だからそれは確率は小さくなるけど原理的にできるわけじゃない。だから私はどうしてもそれは自分なりに一生懸命考えてきたんですけど、完全に防護できないのか、技術者としてですよ、準技術的にできないかってずっと考えてきた。で完璧にはできないのは分かったんですと思うんですね。そうすると確率は落としても完璧じゃないってことは、それはまずいんじゃないか、起こりうるっていうふうに考える、想定外ってありませんか、あの言葉に象徴されるんですけど、こんな事故起こるんじゃないかって主張しますよね。そうすると想定不適切っていうんですよ、その事故の想定が不適切だと。それはねすごくおかしな話であって、あの全然否定になってないんですよ。何かっていうと、例えばこういう地震があってここが壊れてこうなるとこういう事故になるよっていうシナリオを示してるわけですよ、一つの。そしたらそれは起こらないという証明をしなきゃいけない、これで確実なんだ。まあ、福島とか、まあ、小名川とは太平洋側にあるので、はい、まあ、風向き的に言うと不幸な事故でしたけど、はい、でもかなりの部分は大変散ったじゃないですか。そうですね、これ福井とか、九州とかが起こると、はい、あの台風がぐるぐるこう行って登ってくるじゃないですか、はい、あれに沿って台風とか何度も来られたら、はい、そのたんびに本州とか、はい、あの、そうですね、だからね、あの、そういうこと言うとね、多分想定不適切というか、そういうね、原発の事故と台風がね同時に来るなんてことはほとんど滅多にないですよ、こういうんですよ。でも起こった時にはね、いや、この次気をつけますって言うんですね。人間不適切ですね。そうです、人間不適切です。あの事故っていうのはね、あの想定しえないから事故なんですよ。だって想定全部してたら事故起こんないんですよ。技術者は絶対事故起こさないって言えるんですよ。想定できないから事故起こるんであってね、あの確実さを求めたならばそれは起こると見るしかない。いや、まあ、面白いぐらい三種三様の壊れ方をしたじゃないですか、はい、壊れないどころか、ね、三種類の違う壊れ方をしたじゃないかっていう、あのすごく振って言いますとね、炉心が余裕した時点でダメですもん、ダメなんです。炉心が余裕しただけで一生懸命手当てをして押し込めようとするけど、これが突破されてこれが突破されてるって、ね、あの炉心余裕を起こさなければね、その手前で止まってればあんまりひどいことにならない、ロシアの方の炉心に対して。ですけど炉心が余裕したらもうダメです、格納容器も持たなくなる。格納容器は炉心余裕に対して設計なんかしてませんから、全然全く考えてないんでしょ。炉心余裕しない手前の段階でもう強い設計してる。だからあの私は11日から12日にかけて1号機の格納容器の圧力はまあね、設計上の圧力の4気圧をはるかに超えたっていう状態を見た時にもうダメ、これはスリーマイル取り越えっていうのは自明なんですよ。冷却に失敗したらその状態ですよね、もう時間の問題でいつメルトダウンするかっていうだけであって、そのまま行く、一気に行くっていうのを見る方が普通なんですよ。私が一番腹が立つのは、今回の事故を教訓に失敗をあれしてまたっていう言い方をしてる人がいるんだけども、何を言ってるのかと。散々考えてね、そういうことにならないように失敗しないように細かい失敗の上に立ってこうやっていたんですよ。スリーマイル通るって事故があった、あれも教訓にして入れてやってきて失敗してるの、ね、それでその失敗の、ね、仕方がまたなんて、そんなの言い訳できない、全くナンセンスですよ、ね、私は今回の事故をもっても原子力無理だなっていうのが自然であって、もしそれをやるんだということが特に技術系の人が言うんだったら証明しなさい、これで大丈夫だって証明してから言える。原子力の発電所の近くにいる人たちがものすごい被害を受ける、そうじゃ遠い人たちはあまり被害を受けないでしょ。そうすると、ね、今回の事故の原因にはっきり言って過疎地に作ってるわけでしょ。東京に原発って昔話ありましたよね、それは真面目にやらないのは何かってはっきり言って事故が起こる可能性を予見してる。
だったらそれは差別的でしょ。そうですね、はっきり。だからそれを確率が小さいとか何とかってごまかすなっていう話になるんですね。今回はもうはっきりそれがもう見えたわけですよね。みんなの目にはっきり分かって、そういう議論がいかにおかしな話であるかっていうのがはっきりした。ところがその議論はついこの 3.11 より前まではね、正当な議論として原子力界でも絶対的な基準だったんですよ。不確定な部分をもとに我々はどうそれを使って生きていくかっていうのが技術なんですね。安全装置とかいうね、もうさますなんです。一つの部品にすぎない、そんなものは。そういうことじゃなくて、本質的に基本的にどうやって安全を確保するかっていう根底の考え方がしっかりしてない限りはどんなものやってもダメだ。安全というものに対する哲学がないって見た方が正しいんですよ。